パス。おいおいあげる。返しとくわ。なんか、って味ですね。ホイップクリームにうん。ピーナッツバターをちょっと混ぜましたって感じ。なるほど。これはちょっと私パスだな。生クリームホイップ好きにしてはちょっとこの味の独特な味はパスだな。隠れて食べようと思ったのに。見つけて食べたけど失敗した。